皆さん、枝毛ってどうしてますか？今日はこれの応急処置の対処方法を教えます。皆さんこんにちは、渡辺です。今回はこの枝毛問題についてご紹介していきます。結構悩まれてる方も多いかなと思うんですけれども、美容室に行ったら、まあストレートかけたりとか、あとは髪質改善、トリートメント、枝毛カットしたりとかで結構髪の毛って綺麗になるかなと思うんですけど、時間が経ったらまたちょっと出てきたりとかするじゃないですか。でその時にまた美容院行くまでにね、少しちょっと時間があったりとかする時に、まあ簡単に自分でできる、まあ枝毛カットについて今日はご紹介していきたいと思います。なので、まあこれからの季節ね、紫外線だったりとかで枝毛が出てきたりとか、あとはね、湿気だったりとかでね、こう細かい枝毛が出てきたりとか、そういった時にね、ちょこちょこっと切って綺麗に見せる方法になりますので、ぜひね、この方法ね、よかったら覚えておいてください。それでは早速動画をどうぞ。はい、ということで、じゃあ枝毛カットのね、方法今からちょっとご紹介していきます。で、枝毛を切るときになんですけれども、基本的にあんまり表面の部分、上の部分はあんまり切らないでください。できれば頭を3等分に分けたときのこの3分の1以下の毛先の分だけを切るようにしてください。じゃないと、この上の部分を切ってしまうと、こう短い毛が出てきたりとかして、より枝毛がね、多く見えやすかったりもするので、なるべく毛先中心にやるようにしてください。で、まず一つ目のやり方なんですけど、こう髪の毛を持って、まあ大体ね。で、手で、指でまず挟むんですけど、この人差し指と薬指を上に持ってきて、ね、中指をこう下に持ってきます、髪の毛の。こんな感じで持ちます。で、こんな感じで持ってきて、こう毛先の部分に滑らすと、ちょっとね、細かい毛みたいな、こう出てくるんですよ。で、この細かい毛が出てきたところ、だったりとか、こう細かい毛が出てきて、こううにゃうにゃしてきてる毛があるんで、そこの部分をちょこっとこうご自身に見ながら切っていく。こんな感じでやっていくと、失敗しないで、あまりね、余分な部分の髪の毛を切らなくて済むので、ちょっとね、こういう風にしながら、枝毛がひどい部分はこういう風な持ち方をして切るようにしてみてください。これがまず一つ目のやり方です。で、次二つ目のやり方なんですけど、こうやってね、ちょっとこうねじります。で、ねじったりとかしたら、こう分かりますかね、細かい髪の毛が出てきてると。この細かい髪の毛が出てきてるところを切ってあげる。これだけでも綺麗になります。で、この時によりやっぱりね、ここでもうにょうにょしてきてる髪の毛だったりとか、そういったところを中心に切ってあげて、やってあげると。あと、髪の毛の色がね、ちょっと変わってる部分があるので、毛先の部分がなんか黄色くなっているところとか、そういったところをこう切ってあげると、枝毛もなくなって、かなり綺麗になるかなと思います。あとは最後になんですけど、三つ編みにして、切るっていう方法です。で、三つ編みするとやっぱり細かい髪の毛って結構出てきやすかったりとかもするので、なんかこういう髪の毛だったりとかで、この部分を出てきてるところを切ると、たくさん切れるって感じですね。で、なるべくね、この毛先の部分を切るようにしてもらって、外した時に結構髪の毛がね、綺麗になりやすかったりします。はい、ということで、こんな感じでご紹介させていただきました。ね、美容室だったりとかだったら、このままダイレクトに切っちゃうことも結構多いんですけれども、そうしてしまうとね、こう、切ったらダメな部分が切れてしまったりとかして、いきなりこの辺に短い髪の毛が出てきたりとかするので、今日やった方法に関しては、まあそういった失敗はね、少ないかなと思うのでご紹介させていただきました。なんで、あくまでもね、応急処置としてね、皆さん覚えておいていただけたらなと思いますので、まあスタイリングされる前だったりとか、気になった時にちょこちょこっと切って、で、まあアイロンだったりとかね、ブローだったりとかスタイリングすると、かなりね、綺麗な仕上がりになるかなと思いますので、まあ美容室に行く前だったりとかの対処方法として覚えておいてください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。